今日もあなたと役所一揆ということで、本日は2018年の12月15とか15日ですね。はい、さあ春のね、育苗ももう本格的になってまいりまして、この辺のレタスももうどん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 ね、植えないといけない時期に入りましたね。この辺もキャベツね、春キャベツ、春白菜ね、はい、始まりまして、さあさあさあ、そんなことで今日はいい天気で、何やってるかと言いますと、ひたすら小屋作りですよ。ね。あんな感じです。わかりますか？ね。作っております。今日お手伝いの愛さんとね、二人で朝からね、ひたすら、骨組みができて、今日はたるきを上に上げてですね、それで、今屋根を打ち始めたことです。まだ2枚目ですね。こんな感じで。はい、始まりましたということでね、私も撮影する場合じゃないんで、そっか、で、打っていきますと。よいしょ、疲れた。なかなかね、骨組みが今こんな感じで、ね、外見えてますけど、さあ、打っていきますかと。よいしょ、私高所恐怖症なんですけどね、そんなことはこの仕事に関しては言ってはおられんわけですよ。もうちょっと向こうだな。よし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 、このね、脚立の位置が大事でして、波板を打つってね、まあ私はもうこれをずっとね、神奈川時代から何ことやっておりますが、よいしょね、はい、ここがね、波板が見える景色でございまして、これを口に加えるですね、うん、口に加えたら喋れんからダメか、は、失礼しました。波板用のこの笠釘ってやつですね、これを打っていきます、ね、このたるきがここにあるのでね、見えますかという話ですが、はい、はい、はい、まあ何でもね、自分で作るということが基本になりますよね。意外とね、下を見たらいけないのでね、こんな感じで今ね、2枚目、まだまだこれからこうね、あと8枚打たなきゃいけないわけでして、はぁ、疲れるわけです。端っこをもうちょっと打っておきますかと。はい、はい、2箇所目が終了。こうやってね、で、脚立を折りまして、で、3箇所目。よいしょ。よいしょ、あれ、よいしょ、ね、3箇所目ここが重なってますんでね、上とこれは9尺を2枚重ねてですね、9尺、1尺30センチで、9尺270センチということですね。
こうね、そうですね、池さん、ここの3番目もね、ここも全部打つんですね。はいはい、これやりにくいな。やっぱこの弦のもね、いろいろこうありましてね、やりやすいやつやりにくいやつありまして、変わるとやりにくいね。今日はまだ、ね、風がないのでやりやすいですね。曲がった。よいしょ。手がね、しびれてくるんですね。よいしょ。もう一箇所、はい、よし、終了。そんなことで、さあ、こうやってね、今ようやく今あと8枚、これ8枚ね、今日中にはもらうんですな。ということで、今日は、波板を打っている百姓の遠藤でございました。